又睇壽司館隔離嘅未來之城啊！Future City。啊，睇恐龍嘅未來之城。ヘルスケアシティ。レストランではでも僕にみんなの食卓がつながる未来、シンクロシティ。それぞれの体質に合わせてフードプリンターで失敗やれない世界で活躍する壁の幅を広げられるポータブルナレッジの未来。すごいやる気とくデバイスの未来。体力が必要な人を諦めないこと。世界中のみんなが集まるメタバースで作り上げた呢個 present 呢就用翻嚟教書咩投票咁樣啊！你希望將來嘅生活 food and health 係點嘅呢？又或者 study and work 係將會係點嘅呢？咁樣咁呢個就係現場眾人投票嘅結果啊！都有出去 present。有咩可能啫？講緊未來城市。黃馬仔啊！新式帆船。靠風能產生 hydrogen 咧，佢係。
水底去探佢可以水陸兩用嘅車。食べる人と揃えていますね。街の人たちがいます。一番最初。そのために大切なことは何か。それは哦，接翻嚟。